皆さんこんばんは。 YouTube シラバスフランス料理担当の酒井敦史です。今日は11月11日ですね。私の妹の誕生日です。なおちゃん似てる？ですね、今日ご紹介するお料理ですが、デザートスイーツ焼き菓子ですね。チーズケーキ、ベークドチーズケーキに洋梨と青カビを入れた、青カビチーズを入れたチーズケーキをご紹介します。材料こちらです。青カビが、フルムダンベール、フランスの青カビチーズ 60g、 それからクリームチーズですね、スイスのクリームチーズ 150g、 生クリームが 50g、 卵、溶き卵1個分、グラムに直すと 60g で、きび糖が、30g ですね。きび砂糖 30g で、薄力粉が 15g、 アレルギーのある方米粉に変えていただいても結構です。それからレモン果汁が 10cc で、ビスケット、砕いたものとか用意してください。これはクランブルという、そぼろ状のクッキーですね。きび糖、無塩バター、薄力粉、アーモンドプードルをそれぞれ同量、同じグラムずつ、フードプロセッサーかサクッと混ぜ合わせて180度のオーブンでたまに混ぜながら焼いていくと、こういうそぼろ状のクッキーができます。ではアパレイユを作りますね。クリームチーズにきび糖です。きび糖、薄力粉、クリームチーズはね、電子レンジなどで、冬場は常温で柔らかくなりにくいので、電子レンジで5秒で様子見て、5秒で様子見てぐらいで様子見て柔らかくしておいてください。ここに卵、生クリームですね。レモン果汁、ここに青カビチーズ、焼き方はこれです。組み立てていきましょう。まずクランブルを焼き型の底に敷き詰めます。敷き詰めたら洋梨ですね、 100g、焼き型の底に敷き詰めますね。で、型に空気を抜きます。これを170度のオーブンで30分焼きます。30分チーズケーキ上がりました。
焼き上がったところに蜂蜜 20g、それからブランデーを 5g 混ぜ合わせたもの。お子さんがいらっしゃる場合は蜂蜜だけ表面塗りましょう。はい、でこれをもうあらかじめ冷やして準備しておいた洋梨と青カビベークドチーズケーキの完成です。それでは、洋梨と青カビのベークドチーズケーキの試食ですね。食担当のアランシェフです。こんばんは、アランです。よろしくお願いしますどうぞ。まずいただきます。チーズケーキの中にブルーチーズが入ってますので、すごい上品な感じになってます、はい。どう上品？少し塩気が感じられますので、全然さっぱりというか、くどくない。くどくない。はい。でもなおかつ青カビチーズ嫌いな人は食べれない。いや、いけると思います。青カビチーズ、あんまり青カビチーズの少し塩気だけ感じる感じなので、美味しい。甘くもないですし、はい、すごい美味しいと思います。美味しい。はい。洋梨の具合は？洋梨は、食感がすごいアクセントして、なおかつブルーチーズとの相性がすごいいいと思います。わかりました。これは洋梨じゃなくて柿とか、今の季節だとね、リンゴとか。リンゴは生で入れるよりキャラメリゼして入れた方がちょっと弱い、そのまま入れると主張しなくて弱いかもしれないですね。洋梨は香りが、分かりやすい香りがするんでね、洋梨が入ってるっていうのは分かるんですけどですね。フルーツ変えてもらったり、フルーツは入れずに焼いてもらったりしてもいいと思いますし、こういうグラタン皿で、生地が残ったので同じものなんですけど、こうやって焼いて、焼きたての熱々を、冷たいアイスクリームと一緒に食べるとか、そういった食べ方もできますので、ぜひ。すごい、混ぜるだけ、焼くだけ、簡単です。明日以降、焼いてすぐよりも明日以降の方が美味しいと思いますので、ぜひお子様と、カップル、ご夫婦でお楽しみいただけたらなと思いますので、よろしくお願いします。来週が18日は何作る？何を作ろう？何がいい？何が食べたい？サバを食べたい、はい、じゃあアランが食べたいサバを、はい、それ作ったらラクラゼにもあるってことね、はい、はい、じゃあアランが食べたいサバを用意しますんで、お楽しみに。セボンです。セボンです、言えよ、はい、はい、セボンです。一緒に働く仲間をサロンイナッシュベラクロワゼともに募集してますので、フランス料理に興味がある方、またはお料理に興味がある方はここまでお電話ください。桜井さんがここに、はい、電話番号書いてありますので、そしたら私が出るようになってますので、いたずら電話はやめてください。で、なんかフランス料理難しそうだなとか、敷居が高そうだなと思われる方が多いと思いますが、そんなことはありませんので、一つずつ丁寧に教えていきますし、夢のある仕事だと思いますので、もしくはラクラゼのようなカジュアルなスタイルで店長がやりたいなって方がいればな、あらんな、はい、美味しい餃子のレシピも教えるし、カレーものレシピも教えるな、はい、あとソムリエさんとかね、ソムリエールさんとか、なんかマネージャーとして
働いてくれる方もいらっしゃれば、ぜひ私たちの仲間になってもらって一緒に働けたらなと思いますので、迷わずにすぐ電話をしてみてください。どうぞ。はい、皆さんお待ちしております。アランの美味しいまかないがついてますんで、よろしくお願いします。